こんにちは。本日は、東大情報基盤センターのスーパーコンピューター利用制度説明会においでいただきまして、どうもありがとうございます。私、本日説明を担当いたします、情報基盤センターの教員の中島と申します。よろしくお願いいたします。それでは、時間になりましたので、始めさせていただきたいと思います。で、本日の趣旨ということなんですけれども、我々のですね、スーパーコンピューター群の概要についてお話ししてですね、あと、これを使うためのいろいろな制度がございます。それについて紹介いたしたいと思います。ただですね、すでにもう本年度を利用締め切ったような制度もございますので、特にですね、この通常利用、若手女性、AI for HPC、企業利用のあたりを中心にお話ししていきたいと思います。適宜質疑を挟みまして、あとすでにご予約いただいておりますけれども、個別相談ということで、最後1時間ほど時間を取ってございます。で、まず現用のですね、システムとしては、今実はスパコンとしては2つですね、あとこのストレージが1つということでございます。それで、こちら側の我々のセンターの歴史ですけれども、創設が1965年ということで、現在はですね、錦のスパコンを運用していると。で、このほかですね、データ活用社会創生プラットフォーム MDX というものがですね、昨年の3月に設置されて、これも別途運用しております。それで、学際大規模情報基盤共同利用共同研究拠点 JHPCN というものがございまして、そのですね、中核拠点という役割を担っております。で、この拠点はですね、大規模なスーパーコンピューターを有するですね、8個の国立大学のセンターから構成されています。北は北海道からですね、南は九州までということで、こちらはですね、文部科学省のこの共同利用共同研究拠点と、ということで、2010年にですね、認可されまして、これまでもう12年になりますけれども、活動を続けてきております。6年に1回ですね、活動の見直しがございまして、今、2期目が終わりまして、3期目が始まったところということです。で、この拠点の役割はですね、この学際的な共同研究課題の推進ということで、特にこの計算科学と計算機科学の融合というところに重点を置いております。で、この制度にですね、採択されますとですね、各センターのスパコン及び関連設備を無料で利用できることがあります。それから、いろいろと、変化がございまして、2016年、前の期からですけれども、国際課題とか産業課題とか、あと法学課題というようなカテゴリーが増えてきたということと、あと今年度からですね、第3フェーズに入りましてですね、従来、計算科学が比較的中心だったんですけれども、データ科学の課題も募集するようになっているというようなことがございます。で、最初にですね、簡単に当方のですね、システムの紹介をさせていただきます。で、こちらがですね、導入の歴史と申しましょうか。今、2022年度が、始まって少し経ったところでございますけれども、ですね、大体ですね、大きなシステムを2つ運用しておりまして、1つのシステムが大体6年ということで、3年に1回ですね、リプレイスがあるというのが、昔の状況だったんですけども、最近はですね、ちょっといろいろ状況がありましてですね、少し間が空いてしまったりとか、あと、結構、多数のシステムを運用したいというようなことが出てきております。で、最近はですね、大体利用者が、2600名以上で、利用者のうちの 55% 以上はですね、学外ですね、先ほど申し上げました、共同利用共同研究拠点ということで、学外のユーザーがむしろ多いというような状況が続いております。それで最近はですね、この加速装置付きですね、GPU に代表されるようなものですけども、そういうシステムが増えつつあるというような状況です。それで、こちらが現状のシステムをまとめたものなんですけども、実を言うと、昨年ですね、リードブッシュとオークフォレストパックス、昨年度ですね、この2つのシステムがリタイアしまして、ちょっとそれが残っている関係で、少し変則的なものになっておりますけれども、現在稼働しているのは、このオークブリッジ CX というですね、カスケードレイクのシステムと、あとはこのウィステリア BDX01 という、昨年の5月から動き出しました、比較的新しいシステムの、2つが動いております。それで、ですね、今日はオンラインということなんですけれども、現在のシステムは2つとも柏にございまして、柏もですね、
いわゆるメインキャンパスと第二キャンパスという2つがございまして、大久保 GCX は柏キャンパス、ウィステリアビーテクゼラワン等はですね、あの柏2キャンパスに、まあ、大体歩いて20分ぐらいですかね、離れたところにありますけれども、それぞれ稼働しております。では、各システムについて簡単にご紹介していきたいと思います。でこちらがですね、あの2020年度のですね、あの分野別 の、まあ、あの利用率というところで、このリードブッシュ H とリードブッシュ L というのはこれ GPU クラスターです。でこの OFP というのはオーフェルストパックスで、これはゼオンファイのクラスターですね。あとこれは今も動いている OBCX、オークブリッジ CX というですね、これはインテルのカスケードレイクの、まあ、汎用 CPU によるクラスターということになります。でこの地球科学、あとそのものづくり、あと材料科学などがですね、まあ、いわゆる計算科学がですね、まあ、我々 の、 あのセンターのシステムの伝統的な利用分野だったんですけども、まあ、この数年前からこの GPU クラスターを使うようになりまして、この、まあ、AI 関係の情報科学ですとか、あるいはこのバイオインフォマティクスのようなですね、まあ、新しい分野にですね、結構利用されるようになっているというような傾向がございます。でこちらがあの昨年度ですね、まあ、新たにこの、オデッセイとアクエリアスですね、まあ、ウィステリア BDX01 のシステムが加わったということでございます。まあ、リードブッシュというこの GPU クラスターの年度の途中で運用中止したんですけれども、このバイオインフォマティクスですとか AI というような分野の利用率がさらにこう高まっているということがお分かりになるかと思います。伝統的にですね、我々のセンターこの地球科学分野に結構よく使われておりまして、まあ、大気海洋、関係ですとか、あと固体地球ですね、地震、あとはこういう二酸化炭素地下貯留のようなですね、まあ、少し毛色の変わったものですとか、あと最近はですね、このゲリラ豪雨のリアルタイム予測のようなですね、こういう分野にも使われるようになってきています。あと、まあ、こちらのもう一昨年度になってしまいますけれども、COVID-19 対応の臨時課題ということでですね、東方のこの、まあ、もうリタイアしてしまいましたけど、このオークフォレストバックスですとか、オークブリッジ CX を使ってですね、まあ、結構いろいろな計算がされているというような、状況でした。まあ、この神戸大の坪倉先生のこの飛沫のシミュレーションって皆さんよくご存知かと思いますけれども、これもですね、富岳だけではなくてですね、東方のオークブリッジ CX もですね、結構使ってやっていたというような状況です。で、まあ、先ほどのこの CPU とですね、あとこの GPU クラスターの利用分野を見ていただいても分かるようにですね、昨今ですね、このスーパーコンピューティングというのは非常に変化を遂げておりまして、まあ、一言で言うとワークロードが非常に多様化しているということですね。まあ、従来のこのシミュレーションに加えてですね、このデータ解析とか、あるいはその AI 機械学習のようなですね、分野にまあ使われるようになっているということです。それで、まあ、我々としてはですね、まあ、それぞれの分野にですね、の利用を促進するということも、もちろんなんですけども、まあ、この3つの分野というのはですね、決して独立なものではなくてですね、これらを融合することによってですね、まあ、さらに新しい計算機の使い方ですとか、まあ、あるいは新しい科学の開拓というようなことに、まあ、貢献できるのではないかということで、まあ、そういう融合ですね、に関する取り組みをですね、まあ、2015年ぐらいから始めております。で、まあ、このソサイティ 5.0 っていうのがありますけれども、まあ、こういうソサイティ 5.0 のようなですね、この新しい社会の実現にもですね、この融合というのは貢献するだろうということで、まあ、シミュレーションとデータと、学習、まあ、ラーニングのですね、頭文字を取って、まあ、SDL と、あるいは S プラス D プラス L というようなことを、で呼んでおります。で、まあ、大体2015年ぐらいですね、もう今から7年ぐらい前からですね、まあ、我々はこういうことが非常に重要になるだろうということで、まあ、ハードウェア、ソフトウェア、アプリケーション、アルゴリズムの研究開発を開始しております。まあ、BTEC 計画と呼んでおりまして、まあ、ビッグデータ&エクストリームコンピューティングの頭文字を取ったものです。で、まあ、どちらかというとですね、やはりこのシミュレーションにあくまでも力を入れていてですね、データと学習によりですね、より高度なシミュレーションを行っていく。まあ、AI for HPC とか、AI for Science、あるいはそのデジタルトゥインというような考え方が、まあ、これに相当しますけれども、まあ、そういう考えのもとにですね、まあ、研究を実施してまいりました。で、これ別に目新しい考え方ではなくてですね、まあ、例えばその地球科学の分野ではですね、ごく自然な発想で、まあ、先ほどもちょっとご紹介しましたけれども、気候とか気象の分野ではですね、データ同化等でですね、すでに実施されていることです。
それで今回ご紹介するシステムの最新のものがですね、この2021年5月に運用開始したウィステリア BDEC01 なんですけれども、まあ、こちらがですね、この BDEC 計画のまあ1号機ということでございます。で、まあ、計算データ学習融合を実現するですね、世界でも初めてのプラットフォームというふうに自称しております。で、ここからあと少しシステムの説明を簡単に、いたしますけれども、まあ、昨年の5月14日にですね、まあ、運用開始したということで、総ピーク性能がですね、33ペタフロップス、あとメモリーバンド幅が 8.38 ペタバイトパーセクということで、富士通社製です。はい、でですね、特徴としては2つノード群を有しているということで、このシミュレーションノード群、オデッセイと言われている部分がですね、まあ、これはまあ従来のスパコンに相当するんですけれども、富士通のプライム HPC-FX1000、これは A64FX というですね、CPU を搭載しておりまして、これは富岳とですね、同じアーキテクチャのシステムです。で、ですね、全部で7680ノードで 25.9 ペタフロップスのピーク性能を有しておりまして、大体富岳のですね、20分の1弱というところでございます。それからもう一つがですね、このデータ学習ノード群、アクエリアスと言われているので、こちらは文字通りデータ解析とか機械学習を、担うということで、インテルのアイスレイクという CPU と NVIDIA の A100 ですね、というまあ、当時は最新の GPU だったんですけども、そちらを有しております。で、ですね、1ノードあたりですね、GPU が8台ありますので、全部で360機 の, この GPU を搭載しておりまして、まあ、ピーク性能が 7.2 ペタフロップスです。それでこのアクエリアスのですね、一部のノードはですね、外部リソース、まあ、ストレージとかサーバーとかセンサーネットワーク等にですね、直接接続できるようになっておりまして、まあ、外部からですね、直接観測データですとか、そういうものを取り込んで、まあ、この計算にですね、役立てることができるということです。で、こちらがまあシステム構成ですね。はい、この後ですね、簡単な動画がございますので、ちょっと早送りで見ていただきます。ですね、ちょっと速度を早くしますね。これバックグラウンドミュージックが聞こえてないですよね。すごい速さでやってるんですけども、はい。まあ、こちらがオデッセイと言われているですね、計算、シミュレーションノード群です。はい、まあ、これが全体の性能ですね。で、この、ここにあるのが、このアクエリアスというですね、全部で、6ラックありますけれども、GPU ノードです。まあ、1ノードあたりですね、GPU を8台積んでおりますので、結構厚めのですね、割とごっついノードになっております。はい、それから、こちらがファイルシステムですね、共有ファイルシステムと、あと今お見せしているのは、いわゆる高速ファイルシステムと言われている、非常に早い、アクセス能力を持ったものです。まあ、これが、まあ、作っている、ところの図ですので、まあ、これは、まあ、よろしいですね。はい、止まんないですね。はい、というような感じでございます。それで、まあ、こちらがですね、まあ、全体の諸言ということで、まあ、それぞれについて書いてありますので、まあ、こちらの資料、お手元にお配り、しているかと思いますので、少なくとも後でお配りいたしますので、詳しくはそちらをご覧いただければと思います。それから、まあ、これも全体の構成ですね。はい、それで、あと、まあ、ソフトウェア群ということで、まあ、それぞれコンパイラー、あるいはその NPI のライブラリー等が使えるようになっているということですね。あと、いろいろなこのアプリケーション、あるいはその数値ライブラリーの類についても載せてあります。まあ、かなりですね、広範囲のこの、オープンソースのアプリケーションですね、が使えるようになっています。はい、システムの使い方としてはですね、もちろん個別に使うこともありますけれども、まあ、最終的にはですね、いわゆるこのシミュレーションですね、これ、まあ、シミュレーションって大体この非線形なものが多くてですね、まあ、パラメータースタディが非常に必要なわけなんですけれども、それをですね、まあ、この、まあ、データ解析ですとか、あるいはその機械学習の
力を借りてですね、最適化されたモデルですとかパラメータを生成して、より効率的ですね、このパラメータスタディを実施するというのがこのシステムの、目指すところです。はい、それで、いろいろなベンチマークが行われておりまして、皆さんもご存知かと思いますけれども、トップ500というですね、連立次方程式を解くような、そういうベンチマークが代表的なものです。HPCG というのがですね、よりソナ、行列、実アプリケーションに近いとも言いますけれども、そういうものを、解くものです。あと、グリーン500というのはですね、このトップ500を測った時のですね、フロップスパーワット値です。ですから、消費電力あたりの性能ということで、これは大きいほどいいと。ということになります。あとグラフ500とか HPLAI というのがですね、グラフの、処理ですとか、あとAI 向けのですね、混合精度のですね、行列演算のベンチマークというのがあります。でこちらがですね、最新の結果でして、今年の6月にですね、発表されたランキングによるものです。基本的にこの2つのシステムはですね、別々に今までは運用しておりまして、測定も別々に行っております。で、いわゆるトップ500でいうと、オデッセイが20位、アクエリアスが、世界で115位ということになります。以下、それぞれのですね、ベンチマークでもですね、比較的上位を占めているというのがお分かりになるかと思います。で、こちらがですね、我々の歴代のシステムのですね、性能あたりの負担金。あとこちらが先ほどご紹介した、ワットあたりのギガフロップスということになります。で基本的にですね、我々のシステムはお客様から負担金を、利用負担金をいただいているんですけども、これ電気代相当なんですよね。ですので、大体これが電気代と思っていただければ結構かと思います。でこちらの左の方はですね、負担金ですから、ちっちゃければいいわけですね。で逆にこちらは大きければいいということになります。それで、10年ほど前に運用しておりましたこのオークリーフ FX、 これは K コンピューターのですね、互換機なんですけども、こちらが125円ぐらい、かかっていたのがですね、オデッセイアクエリアスになるとですね、20円を切っているというような状況ですね。それでギガフロップスパーワットの値もですね、1以下だったものが15とか24ということで、大体この両者は反比例するような関係にありますので、ほぼそういうふうになっているということがわかります。この10年余りの間にですね、非常にですね、この技術が進歩してですね、効率も上がっているということになります。後でいろいろ負担金のお話いたしますけれども、この昨今のですね、電力料金の高騰などもありまして、来年度ですね、4月以降ですね、多少この負担金を値上げさせていただく可能性が、ございます。はい、年度内は現在の通りです。はい、こちら先ほどすでにご紹介しましたけれども、2021年度の利用分野というのでございます。オデッセイの部分はですね、結構この地球科学の理由はですね、特にですね、多くなっているというのがお分かりになるかと思います。で、それぞれのシステムのですね、特徴を挙げておきますと、オデッセイはですね、このエーロピオン FX というですね、ARM ベースのシステムを使っておりまして、そういうのが一つの特徴です。あとこの FP16 と書いてあるですね、いわゆる半精度がですね、プログラムからですね、かなり手軽に使えるようになっているという特徴がございます。あと、シミュレーションノード群とは言ってるんですけれども、機械学習ですとか、AI ワークロードへ適用するような事例も結構見られますので、そういうことにももちろん使っていただくことができます。あと、アクエリアス、GPU クラスターですけれども、こちらもですね、データ学習だけではなくてですね、HPC とか計算科学への適用もできるということです。特にこの GPU はですね、このテンソルコアというものを搭載しておりまして、そういう、機械学習系のですね、計算には非常に高い能力を発揮するということです。あと後でご紹介いたしますけども、実は両者はですね、接続されておりまして、両者を同時にですね、使うこともできます。で、先ほどもご紹介したようにですね、これ両方ですね、使って、計算、データ、学習の融合をやるということが、
システムとしての最終的な目標ですので、そういうことにも使えるような、ハードウェアの仕組みであるとか、あるいはソフトウェアもですね、用意されておりまして、そういうこともできるようになっておりますので、後で簡単にご紹介いたします。はい、あと各、ハードウェアに関する詳細な情報ですとかですね、あるいは過去に行われたいろいろなですね、説明会等のビデオも見ていただくことができますので、ご興味がある方はそちらをご覧ください。あと少し古いシステムですけれども、もう一つのシステムであるオークブリッジ CX についても簡単にご紹介しております。でこちらは富士通製でですね、インテルの、このカスケードレイクと言われているですね、2世代ほど前のですね、CPU を使っております。で全部で、1368ノードですね。それで、あるんですけれども、これを見ていただけるかな。ちょっと、その説明は後にしましょうね。はい。それで、そのうちですね、128ノードはですね、SSD という高速なハードディスクを搭載しておりまして、さらにそのうちの16ノードがですね、外部に直接接続できるようになっています。はい。それで、インテルのゼオンのクラスターですので、これ非常に使いやすくてですね、あまり最適化等せずともですね、性能が出やすいようなシステムでございます。はい、それでこちらは現在、世界で119位ということで、全部で1368ノードを有しているということです。でこちらが各ノード内の構成でして、各ノードはですね、2つの CPU、ソケットと呼んでおりますけれども、から構成されております。1ソケットあたりですね、28コアありますので、ノードあたり56コアということですね。はい、でこれ非常に高いですね、計算性能を持っておりまして、ノードのですね、ピーク性能がですね、4.8 テラフロップスで、先ほどのリンパックのベンチマークでも 4.2 以上出ると。ようなものです。はい、こちらが全体的な構成ですね。あとこれがノードの構成です。それでこのオークブリッジ CX もですね、非常に多様なソフトウェアを搭載してですね、データ科学も含めてですね、非常に使いやすいシステムになっております。それで、先ほど申しましたようにですね、全部で1368ノードのうちのですね、128ノードにですね、SSD を搭載しておりまして、これ BGFS というソフトウェアによってですね、これ1ノードあたら 1.6 テラバイトなんですけども、これ128倍すると大体200テラバイトぐらいなんですけども、この200テラバイトぐらいのですね、非常に高速なハードディスクとして使うこともできますし、あと、もちろんこのローカルな、ディスクとして使うこともできる、多様な使い方ができるようになっています。ですので、計算科学だけでなくてですね、データ科学のアプリケーションにも結構親和性がありまして、そういう分野にもですね、結構インストール以来使われています。で、このほかですね、実はあまり使ってはいないんですけれども、補助用にですね、ミニ DP というですね、GPU サーバーがですね、ありまして、こちらもですね、ご相談に応じて使えるようになっておりますので、もしご興味がありましたらですね、ご連絡いただければ、と思います。はい。はい、ですので、これがオークブリッジ CX、OBCX の本体なんですけども、128ノードが SSD 搭載で、そのうちの16ノードがですね、外部に直接つながっていると。ということで、あとこのミニ DP というですね、小型のサーバーがありまして、これらが協調してですね、いろいろとデータインテンシブな、計算ができるようになっています。はい、オークブリッジ CX についてはですね、こちら、ご覧いただければと思います。あとですね、イポモエアというですね、大規模共通ストレージというものを最近運用開始しております。スパコンだんだん大きくなってきますし、それにつれてですね、データ量もどんどん増えていくわけですね。で我々はですね、ストレージはですね、もう各システムについてくるものだという考えでして、各システムごとに独立だったんですね。するとですね、新しいシステムが入ると、データをコピーしたりとか、
あるいは運用を終了したときにですね、それはバックアップを取ったりということが、しなければいけなかったわけなんですけども、だんだんですね、データ量が増えるに従って、だんだんこれが大変になってきたんですね。で、ちょっとこれやはり不便に感じられる方も多くてですね、最近いろいろと、苦情をいただいていたんですけども、この度ですね、このオープンストパックスというシステムが、ですね、運用終了するのに伴ってですね、新しい、この共通のストレージを入れようということになりました。そちらがですね、このイポモエアという、イポモエアというのはこのサツマイモの、学名なんですけども、それを導入するということに決定いたしまして、実はもう今、第1号機が運用を開始しております。で、大体この1つのこの共通ストレージをですね、5、6年使用して、3年ごとに新しいものと入れ替えていけばですね、途切れなくですね、使えますので、そういうことを、一応計画、しております。大体25ペタバイトぐらいあればいいかなということで、今回は25ペタバイト強のものが入っておりますけれども、そのぐらいのものを、継続的にですね、導入して、共用するということを計画しております。こちらが全体の概要でして、各システムからですね、アクセスが可能になっています。それで、このオープンレストパックスがですね、非常に大きなシステムだったんですけども、こちらのですね、ファイルの移行も完了しまして、6月からですね、皆さんにお使いいただけるようになっています。それで、基本的にですね、東大のこのオークブリッジ CX、ウィステレビデックス01と、これから新しいものも入ってきますけども、それにですね、ユーザー ID を持っている人はですね、各利用者ごとに 5TB までですね、無料で、スペースが与えられますし、あとグループごともですね、各登録システムで、付与されているものの 15% までを無料で、お使いいただけるというふうになっています。それからですね、それを超える場合にはですね、大体この1年テラバイトあたり7200円ぐらいの追加料金で、使えるようになっていてですね、もしですね、例えば1ペタバイト使いたい場合はですね、この1000倍になってしまうんですけども、ちょっと割引がしてありまして、大体200万円ぐらいでですね、ペタバイトを、お使いいただけるようになっています。これ年あたりの定量です。で、スパコンを使わなくてですね、このストレージだけ使うという場合もお金を払っていただければ使えますので、ご検討いただければと思います。あと、これがハードウェアの話なんですけれども、ソフトウェア開発というのも別途実施しております。で、特にですね、このウィステリア BDX01 のようなシステムを使ってですね、この計算データ学習の融合を行っていくということのためにはですね、ハードウェアだけではなかなか難しいところがありまして、ソフトウェアの開発はですね、別途ですね、外部資金を取ってやっています。で、この H3 オープン BDEC というですね、ソフトウェアを開発しておりまして、詳しくはこちらの、サイト等をご覧いただければと思いますけれども、特に3つ特徴がありまして、変動精度演算の利用ということと、あと機械学習と計算科学の融合ということと、あとこのヘテロジニアス環境ですね。今回で言うとこの、オデッセイとアクエリアス。そういうものをつないで連携して使うような、そういう環境という、3つの特徴がございます。これを実現するためのものですね。それで、主な利用用途としてはですね、やはり地球科学分野ではですね、もう結構こういうことをやられておりますので、気候気象のための、大気海洋連星シミュレーションですとか、あるいは地震の分野でのですね、このリアルタイム動化と3次元共振動シミュレーションというようなところを、まずは取っかかりにしてですね、いろいろな分野に広げていくということを考えています。それで、このオデッセイとアクエリアスというのを、連携させるという、言っているわけなんですけれども、これは異なったアーキテクチャですので、例えば MPI を使ってですね、両者を通信させるというようなことは、できません。ただですね、両者の間、このインフィニバンド EDR というですね、このバンド幅が 2TB/s の、比較的高速なネットワークで、結合されておりますので、
これをですね、利用する非常にプリミティブなソフトウェアがございますので、まあ、それを使ってですね、両者を連携させるようなソフトウェアというのを、この H3 Open B-Deck の中でですね、開発しております。一つがですね、高機能カップラーと言われているもので、まあ、両者を結合するためのものです。あと、この、オデッセイとアクエリアスの間を通信するための、ソフトウェアとしてですね、H3 Open SIS、WaitIO と、まあ、通称 WaitIO と呼んでおりますけれども、そういう2つのソフトウェアを開発しております。WaitIO もですね、先ほど申し上げたこのネットワークをですね、経由して通信する、WaitIO ソケットと言われているものと、あとこの高速ファイルシステム経由で両者を連携させるですね、WaitIO ファイルという2つのソフトウェアが開発されています。それで、まあ、この WaitIO というのはですね、まあ、一言で言うとですね、まあまあ、この両者の間をつなぐソフトウェアなんですけども、まあ、C、C++、Fortran 等からですね、まあ、MPI と同じようなインターフェースで、まあ、呼び出して使えるようになっています。ですので、見かけ上はですね、MPI を呼ぶのと同じような感覚でですね、両者を連携することができるようになっています。まあ、こちらがその関数のですね、一部分です。MPI なんとかの形にですね、まあ、例えば MPI i send の代わりに WaitIO i send というのがあったりですね、まあ、そんな形でですね、関数が定義されていて、まあ、両者を連携させて使うことができるようになっています。で、カプラーというのが、あります。で、ですね、まあ、カプラーっていうとですね、まあ、例えば構造と流体とか大気と海洋っていうようなですね、この複数の物理モデルをですね、まあ、弱連星させるためのですね、まあ、そういうツールなんですけども、こちらはですね、まあ、新しいカプラーはですね、この計算科学のシミュレーションとですね、あとその機械学習のワークロードのようなものをですね、まあ、連携させて使えるというようなところが特徴です。ですので、まあ、シミュレーションをですね、オデッセイでやって、で、機械学習の、まあ、いろいろな仕事をアクエリアスにやらして、で、両者の間をですね、この、先ほどのインフィニバンド EDR 等の経由でですね、カップリングさせる。で、このカップリングさせるところのですね、まあ、通信にですね、まあ、先ほどご紹介した、まあ、ウェイターを、利用して、通信をするというような仕組みが、今、もうすでにできております。ですので、昨年の4月頃の段階ですと、まだMPI 経由でしかそういう連携というかできなかったんですけれども、今年のですね、6月からですね、このウェイター用を使ってですね、オデッセイとアクエリアスをですね、連携して使えるような、状況になっています。はい、ですので、こうやってですね、お使いになりたい方はですね、ぜひ、ご検討いただければと思います。一応ですね、いくつかのサンプルとドキュメント等は用意してるんですけども、まあ、多分なかなかこれだけでは難しいと思いますので、ぜひこういう使い方をされたい方はですね、ご相談いただければと思います。それで昨年度から今年にかけてはですね、このネットワーク経由のですね、まあ、ウェイター用ソケットというものを作ったわけなんですけれども、このファイルシステム経由のものもですね、今整備中で、まあ、これも大体できつつありますので、まあ、これも間もなく使えるようになりますし、あとこちらはですね、同じような構成をしているこの名古屋大学のシステムでもですね、使えるようにしていく予定でございます。で、解説記事がですね、我々のですね、スーパーコンピューティングニュースという広報誌に掲載されておりまして、で、こちらはですね、この前のページでご紹介した、こちらがカプラーですね、でこちらがウェイター用ソケットという、2つの、ライブラリーの使い方、まあ、実はこのカプラーの中ではこのウェイター用を使ってるんですけどね、それぞれサンプルコードも含めたですね、使い方が解説してございますので、まあ、ご興味がありましたらこちらご覧いただければと思います。で、まあ、多分これだけだとですね、なかなか使うの難しいかと思いますので、ご相談いただければですね、いろいろとサポートは、してまいりますので、ぜひお気軽にお声掛けいただければと思います。はい、で、まあ、こちらを使ってですね、今はその、地震のシミュレーションですね、このリアルタイムの、データ観測、あるいはデータ同化を、まあ、融合させるというようなことを検討しておりまして、
まあ、実はそのシステムもできております。ですので、まあ、そちらをですね、使って今いろいろと検討を進めていることですおりますので、またこちらについてはまた別途ご紹介させていただければと思います。はい、これがいいですね。はい、でざっとですね、当方の計算機の、ま、システムと、あと、それに関連するソフトウェアについて、ご説明申し上げました。ちょっと途中で切れてしまって申し訳ございませんが、とりあえずここまでで何かご質問はございますでしょうか。よろしいですか。はい、それでしたら、まあ、いろいろ制度がございますので、そちらのご紹介をしていきたいと思います。それで、まあ、我々のシステムの、まあ、利用にあたっての指針ということなんですけれども、まあ、今OBCX とオデッセイ、アクエリアス、まあ大きく言うと2つ、細かく分けるとこれ、まあ、3つあるわけですね。基本的にですね、まあ、我々のセンターはですね、この自作コードとオープンソースの利用を前提とするというか、まあ、そういうユーザーの方が非常に多いです。で、まあ、オープンソースとしてはですね、このオープンフォームですね、流体のものです。で、我々のですね、センターに、まあ、今の先生という方ですね、これオープンフォームの、日本における第一人者の一人なんですけれども、まあ、客員研究員にお迎えしておりまして、チュートリアル等をやっておりまして、まあ、非常に多くの方に出席いただいております。あとは まあ、東大の生産技術研究所で作りましたフロントアイスター、フロントフロー、あるいは AB ユニットというようなもの。あと、まあ、東大のセンターで作った、先ほどご紹介したようなソフトウェアというようなものが、使えるようになっています。ただですね、最近商用コードですね、もう少し入れておりまして、一つが汎用のですね、まあ、構造解析、流体、電磁波等の計算に使います、ハイパーワークスというですね、まあ、これはいろいろなアプリケーションがセットになったものなんですけれども、こちらをですね、OBCX とアクエリアス、まあ、アクエリアスで使えるの一部の機能なんですけれども、そちらで使っていただいております。あとはマトラブですね、こちらはですね、まあ、導入実施中と書いてますけど、もう今年の3月から使えるようになっています。でこれも OBCX とアクエリアスで、残念ながらですね、両方ともですね、国内の大学の、教職員と学生、いわゆるまあ、アカデミックの、利用者しか使えないようになっておりまして、まあ、研究機関あるいは企業 の, 利用者の方はお使いいただけませんのでご了承いただければと思います。それで、まあ、マトラブに関してはですね、まあ、いわゆる計算のツールとして使うことももちろん可能なんですけれども、まあ、我々自身がですね、少し期待しているのはですね、これ非常にご存知のように多様な機能がありまして、特にデータ解析とか機械学習系 の, 機能が、まあ、特に最近充実しているというふうに聞いておりますので、まあ、これをですね、まあ、いわゆるこの、アクエリアス上でこのデータ学習のためのですね、まあ、エンジンとして使用してですね、まあ、計算科学と組み合わせて、まあ、その計算データ学習融合を目指すということを、考えています。まあ、マトラブはですね、まあ、フォートランとか C のプログラムから呼び出すことができますので、まあ、先ほどのですね、ウェイター IO とかカップラーを使えばですね、シミュレーションのプログラムと比較的簡単にですね、連携させることができるはずなんですね。ですので、まあ、ぜひこういうことをまあ、このシステム上で、まあ、マトラブを使ってやってみたいなと。いうふうに、まあ、我々自身も思っておりますので、まあ、ここら辺はですね、ぜひこういうことをやってみてもいいなと思うような方はですね、お声掛けいただければと思います。はい。でですね、まあ、いくつかこのワークロードがあるわけですね。あとその3社の融合というのがありますけれども、まあ、すべてのシステムはですね、それぞれのこの SDL、あるいはそれらの融合に対応していると、思います。それで、まあ、アクエリアスでもですね、もちろん GPU 非常に高い計算能力を持っておりますので、シミュレーションはできるんですね。あと、まあ、このデータ科学とか機械学習についてはですね、特にこのコンテナ仮想化ですね、これによって、まあ、比較的容易に対応ができるようになっています。で、一応ですね、まあ、非常に得意なところに二重丸、まあまあできるところに丸、
ちょっと、うまくいかないというところに×とか三角がつけてあるんですけども、まあ、基本的にですね、計算科学、データ科学、あるいは機械学習 AI、あるいは三者の融合ということに関してはですね、まあどれもですね、非常に優れた能力を持っております。まあどうしてもですね、この汎用 CPU はですね、この機械学習 AI については、ややですね、アクエリアスには、劣るかなというところがあるので、まあ、ちょっと差はつけてありますけれども、まあ、基本的にですね、これら の目的に関してですね、まあ、どのシステムをですね、使うことができるようになっています。はい、それで、あと、商用コードですね、についてはですね、まあ、オデッセイでは、使えないものが結構ありますので、まあ、ちょっとここは、まあ、今一つのところなんですけども、まあ、その分ですね、オークブリッジ CX ですか、あとアクエリアスでは使えますので、まあ、それを使ってやっていただくということになります。で、今日は時間があまりありませんので、詳しくは述べませんけれども、まあ、ちょっと強調しておきたいのがですね、このオークブリッジ CX、インテル、ゼオン、カスケードレイクのクラスターと、このオデッセイですね、この A64FX、まあ、アームのアーキテクチャですけども、まあ、それ の違いというところなんですけども、まあ、基本的に両方ともですね、フォートランとか C のプログラム、動くわけなんですけども、こちらの、オークブリッジ CX の方がですね、まあ、特殊なチューニングがなくてもですね、まあ、そこそこの性能で動くというのに対してですね、こちら のオデッセイの方はですね、まあ、チューニングをちゃんとやらないとですね、なかなか性能が出ません。なので、ちょっとそこら辺がですね、やや最初の、ハードルが高いものに、ね、なっていますけれども、まあ、そこら辺ですね、いろいろ講習会等も開催しておりますので、その中でですね、いろいろとですね、まあ、技術をですね、吸収していただければと思っております。それで、まあ、今回のようなですね、この利用制度説明会というのをですね、昨年度からちょっと回数を増やしまして、まあ、10月と、の初め頃と11月の終わり頃で、ちょっとこれが近づいてるんですけどね、あと1月の終わりにですね、次年度ですから、まあ、2022年度のですね、まあ、全般的な説明を2022年の1月頃やっています。それで、いくつかの制度に関してはですね、10月から始まる、新たに、半期ごとに始まる制度もございますので、まあ、それを中心にですね、7月、まあ、今日になりますけれども、やっているということになります。まあ、それぞれちょっと重点置いてある、項目が、異なりますけれども、4回説明会を開催しております。まあ、今日は特にこの若手女性、企業利用、あと AI for HPC のあたりに、少し注力してお話ししていきたいと思います。でですね、こちらがですね、現行のですね、利用制度です。まあ、見ていただくと分かるように、結構利用制度はたくさんあります。はい、まあ、これ後からいろいろと突き出していって、こういう状況になってしまってですね、ちょっと整理が必要ではあるんですが、まあ、それぞれ特徴はある制度ですので、まあ、おそらくここからあまり減らすことは、まあ、あまりないんじゃないかなと思います。で、ですね、使える人として、まあ、大学等と、あと企業、あと学生が可能かどうか、あと個人でできるものがあるかどうかとか、あと審査のあるなしですね。はい、で通常利用というですね、お金を払っていただく制度と、あとお試し利用というですね、無料の制度を除くとですね、まあ、ほとんどが書類審査、まあ、申し込みをちゃんとしていただくという必要が、ございます。はい、ただ審査があるものは大抵こうやって無料なんですね。はい、なのでそういう場合な報告書も書いていただくということになります。あとですね、まあ、ちょっといろいろと細かい項目がありまして、まあまあ、例えば1回限りしか応募できないというようなものが、例えばこういうトライアルの制度ですとか、お試しの制度ということになります。あと募集の時期等についてもここに書いてございまして、まあ、これ次のページに少し詳しく書いてございます。で、大体こんな感じになっておりまして、まあ、通常利用、お試し利用、JHPCN、HPCI という、まあ、ちょっとこれは外部と連携した制度ですね。あと、若手女性、AI for HPC、HPC チャレンジ講習会、あと、教育利用と企業利用というのがございます。まあ、
随時になっているようなものは、まあ、随時募集なんですけれども、まあ、JHPCN と HPCI はですね、年1回、募集がございまして、まあ、これはもう今年度のものについてはすでに終了しております。で、今年の10月、11月、あと来年早々ぐらいに来年度の申し込みがありますので、まあ、これについてはまた近くなったら、ご説明をいたします。それで若手女性という制度がですね、2種類あるんですけれども、まあ、インターンという方はこれ夏休み向けの制度ですので、これも募集は終了しています。で、ですね、今年度の後期分の、まあ、若手女性の締め切りが、まあ、8月末というふうになっておりますので、まあ、こちらね、ぜひご興味がある方は申し込んでいただければと思います。まあ、今回結構学生さんのですね、参加者がこの説明会をございますので、まあ、もしかしたらこの若手女性に興味おありになる方もいらっしゃるかもしれませんので、ぜひこちら申し込みいただければと思います。あと AI for HPC というのがですね、これ随時募集で、まあ、年4回審査することになっておりまして、次回の、まあ、まあ、大体、はっきりは決めておりませんけども、まあ、大体この若手女性と同じぐらい、8月の末までの分を、次に審査します。で、その次は、まあ、11月末ってことですね。あと、企業利用も年2回募集しておりまして、次回の締め切りが、8月17日ですね。まあ、1ヶ月足らずとなっておりますけれども、で、10月からお使いいただくということになります。それから、企業利用のトライアルというのが、これも随時募集の年4回審査で、まあ、こちらは、8月17日と11月16日と、もう締め切りは決まっております。はい。まあ、こんな感じでですね、今、まあ、この教育利用とか、HPC チャレンジは、まあ、随時募集しておりますので、まあ、大きな制度としては、ここら辺が、これから、締め切りを迎えるということになります。それで、まあ、そうか、ちなみに、ですね、これまで、まあ、この教育利用なんかも含めて、うちの東大のスーパーコンピューターをお使いになったことがあるという方はどのくらいいらっしゃいますか？というか、そうですね、今まで使ったことない方ってどのくらいいらっしゃいますか？Zoom の挙手の機能を使ってちょっと手を挙げていただけますでしょうか？使ったことがない方。使ったことがない方はいらっしゃらないのかな？はい。じゃあ、まあ、何らかの形で皆さんお使いになったことはあると。ですね、はい、どうもありがとうございます。それで、まあ、昨年度までですね、この、パーソナルコースとグループコースっていう2つの制度を設けていたんですけども、これ、だんだんですね、両者の区別がなくなってきたんで、もうパーソナルコースというのをやめています。それで、グループコースはもう1人でもグループになれるということで、グループコースのみに今年から統一しています。あとですね、このなんか一般利用とかトライアルユース、大学向け、企業向け、あと企業利用とか言って、ちょっと制度が分かりにくかったんで、通常利用と企業利用というふうに分けてですね、でそれぞれ一般とトライアルという2つのカテゴリーを設けるという形でやって、まあ、少し分かりやすく整理したつもりです。それで、じゃあですね、この通常利用ですね、まあこちらの利用者が実は一番多いんですね。で、これはお金を払えば基本的には使える制度ということになっております。まあ、厳密にはですね、一応まあ、軍事研究みたいなものはできないとか、まあ、そういう制限はあるんですけども、まあ、基本的にはお申し込みいただければ使えるようになっております。それで、まあ、実はこの大学のスーパーコンピューターにはですね、利用資格というのがございまして、結構これがですね、細かく規定されています。それで、まあ、ただ、ここ10年ぐらいですね、いろいろ条件が、まあ、緩和されたというか、まあ、もちろん条件付きで緩和されてるんですけども、まあ、例えば企業の方ですとか、あるいはその非居住者ですね、まあ、外国の機関に所属するような方、等がですね、まあ、ある制限はありますけれども、使えるようになってきているということです。それで、そこら辺のですね、いろいろな細かい、取り決めをしてあるのは、この利用規定と言われているもので、こちらはですね、まあ、
まあ、何回にもわたってこうやって改訂してるんですけれども、まあ、それほどたくさんのことが書いてあるわけではないんですけど、ここにですね、一応利用資格等が細かく規定はされておりますので、まあ、お使いになる前にですね、一読いただければと思います。まあ、原則ですね、国内の、教育機関、まあ、これ、高専大学、大学院ですね、の教職員、学生、あと公的研究機関の研究者を対象としてますけれども、あと、まあ、もっぱら研究開発に従事する人々というような定義がありまして、まあ、企業の一部の人々も含んでいます。それで、まあ、企業の研究者、あるいはその技術者、あるいはこの国外の研究者、まあ、非居住者と一般に呼んでおりますけれども、についてもですね、一部制限がある場合がありますけれども、一定の条件を満たせば使用は可能です。利用制度によって、実は、ちょっと、条件異なるんですけれども、まあ、通常利用の場合をですね、中心に簡単に説明します。大きくは変わりません。それで、まあ、この非居住者の利用についてはですね、なかなか、まあ、障壁があるとお考えの方もいらっしゃるかもしれませんけれども、もともとですね、このいわゆる、外為法等のですね、法令で結構厳密に規定されているというか、まあ、制限されているわけなんですけれども、まあ、本センターについてはですね、まあ、割とですね、そこら辺はフレキシブルに対応できるようにしておりまして、まあ、本学の本部にですね、そういうセクションがありまして、まあ、経済産業省、まあ、この法律は経済産業省が管理しているものなんですけれども、とも連絡を密に取ってですね、まあ、割と使いやすい制度になっていると思います。ですので、まあ例えばグループの中にですね、海外の共同研究者を含んでいたりとか、あと、まあ、留学生を含んでいるような場合もですね、まあ、比較的柔軟に対応できるようになっておりますので、まあ、何か迷っておられるような点とかございましたらですね、ご遠慮なく相談いただければと思います。それからですね、企業に勤める方ですね、まあ、科研費等の交付を受けて、もっぱら研究開発に従事する人、まあ、企業の方も科研費の番号を取って研究することができますので、そういう方はもう、もともと利用資格が昔からあったんですね。で、そうでない人に関してはですね、まあ、企業利用という制度がございまして、こちらは申請ベースで、利用者資格審査委員会というのがございまして、まあ、そこで、審査して通れば使っていいということになっています。あと、HPCI とか JHPCN 等のですね、この公募型の課題に関してはですね、グループ所属者に関しては利用が可能です。はい、あとですね、これ以外にですね、通常利用のグループですね、ですから、まあ、これ教育機関とか研究機関が中心となってやっている研究に関してもですね、共同研究ですとか、あるいは役務契約ですね、そういうまあ、ちゃんと一緒にやってるよという実態があればですね、メンバーになることはできます。はい、まあ、書類を出していただく必要がありますけども。ですので、まあ、企業の人だから使えないということはなくてですね、まあ、使う道はいくらでもあるということをご理解いただければと思います。はい、それで、まあ、非居住者、あと外国籍の方の利用なんですね。で、ですね、非居住者ですね、これ海外の機関に所属する日本国籍の方も含みます。はい、2年ぐらいまでのですね、短期的な、まあ、今、あんまり外国に行かれる方はいませんけどね、そういう短期的な滞在であれば、居住者のままなんですけども、まあ、それ以上になると、まあ、非居住者になります。あとは留学生等でもですね、来日6ヶ月未満の場合はですね、非居住者扱いということになってですね、まあ、マニュアル閲覧制限等の、まあ、利用制限がある場合があります。はい、まあ、これちょっとシステムにもよりますので、全部のシステムがそうなっているというわけではありません。はい、で、非居住者はですね、まあ、いろいろなこのグループ利用の場合の代表者には、まあ、なれないということになっています。あと、ホワイト国とですね、非ホワイト国で区別があります。はい、で、まあ、例えば来日6ヶ月未満の留学生ですね、まあ、こちらはですね、安全保障関連手続き等がクリアされればですね、
まあ、講義等でのアクセスは基本的に可能になっています。はい、で特にですね、今こういうコロナの状況で、留学生で国内にまだ、入れてない方って結構いらっしゃるんですね。はい、で、そういう場合もですね、そういう場合当然、非居住者の扱いにはなってしまうんですけれども、まあ、そういう場合もですね、まあ、授業、あるいはその研究等で使うことは、できます。それからですね、外国籍の方でもですね、国内の機関に雇用されている場合にはですね、居住者扱いになります。はい、ですので基本的に制限はありません。はい、ちょっとここら辺ですね、少し分かりにくいかもしれませんけども、ポスドクとかですね、あるいはその、会社の社員等で、雇用されていれば、もう来たその日からですね、居住者扱いになりますので、いろんな制限はなくなるということになります。あと留学生もですね、来日6ヶ月以上、来日というか入国ですね、経過していれば、原則は居住者扱いということです。それから HPCI、JPCN 等のこの公募型の研究に関してはですね、非居住者も一部制限はあるんですけど、使えるようになっています。はい、で先ほど申しましたようにですね、企業の人と同じで、通常グループの、メンバーと共同研究、務協約の実態があればですね、当該グループのメンバーとなることは可能です。ですから、外国にいる、外国の機関の研究者の方もですね、その国内のなんか人とですね、ちゃんとそういう共同研究、あるいはなんか仕事をやっているという実態があれば、スパコンを使うことは、できます。はい、特にですね、その部局同士の共同研究協約とか MOU みたいなものが結ばれていればですね、全く問題なく使えます。はい、ちょっと繰り返しになりますけれども、企業の方、あと非居住者はですね、代表者にはなれないんですけれども、一定の条件を満たせばですね、グループのメンバーになることは、可能ということです。それで、例えばその共同研究の実態、ちょっとこれ後で説明あるかもしれませんけれども、もちろん共著の論文とかね、あと共同研究やってればいいんですけども、例えばポスターのプロシーディングスとか、なんか予告みたいなのもありますね。ああいうレベルで全く構いませんので、少しでもそういうなんか一緒にやっているという実態があれば、共同してやっているというふうに見なしています。なので、ご不明な点はですね、こちらの受付というアドレスにご遠慮なくお問い合わせいただければと思います。こういう事例の場合どうなるかっていうような、Q&A も一応用意してありますけどね。通常利用についてはですね、原則として、手続きさえ踏めば利用できないということはありません。はい、あとは必要な書類としては、この共同してやっているという実態を表す書類の写し、あるいは強調の論文、ここに書いてありますね、予告ポスターも、含むということで、そういうものでよろしいということですね。あとはですね、一応誓約書というかですね、その本人とあとグループの代表者がですね、この利用規定を遵守し、この研究目的以外のことには使いませんよという、誓約書をですね、出していただくことになっています。というのが大体の利用資格なんですけれども、皆さんご存知かと思うんですけれども、今年からですね、このみなし輸出管理という制度ができまして、外国外為法等ですね、これが改定されたんですね。それで輸出管理の対象が拡大したということです。それで、ですね、国内で何かやる場合もですね、居住者から非居住者への技術の提供がですね、輸出とみなされてですね、輸出管理の対象となるというのが、みなし輸出管理と言われているものです。それで特にですね、その外国政府外国法人等からですね、強い影響を受けている状態に該当する場合、要はその国からですね、奨学金等も含めて、
もちろん給料等も含めてですね、経済的な援助を受けているような場合が、それに該当しますけれども、そういう場合にはですね、みなし輸出管理の対象になります。ですから、国費留学生とかですね、そういうものも実は、すべてそういうものに、国費とその国の国費ですね、日本の場合は違いますけど、ということになりますので、ご注意ください。それで、基本的にですね、こういう制度ができてきましたので、一応自己申告ベースでですね、すべての利用者の方にですね、申告をお願いしています。もし皆さんね、すでにユーザーであれば、すでにこういう連絡を受け取られても答えた方もいらっしゃるかもしれませんけれども、一応ですね、全ユーザーの方にですね、こういう場合に該当するかどうかということのですね、質問をお送りして、これ5分ほどで済むものなんですけれども、フォームから回答していただいております。で、実情を申しますとですね、何件か該当するというお答えになった方がいらっしゃいまして、それに関してはですね、本部の方で調査をしてですね、おります。で、基本的にですね、今まで、それで使えなくなったという例はなくてですね、皆さん、パスしております。基本的にはやはり利用目的がですね、平和利用が、基本ですので、そういう場合には、あまり、気にしなくてもいいのかなと。いうことがありますけれども、一応ですね、お答えいただくということで、お願いしておりますので、ご了承ください。はい、ですので、そういう事情ですので、これで該当すると答えてもですね、使えなくなるようなことは全くありませんので、ぜひ、正直にお答えいただければと思います。よろしくお願いいたします。はい。ちょっとやや複雑なお話が多かったんですけれども、特に企業の方、あとその非居住者の方、あとみなし輸出、規制に関して、簡単に、お話しいたしましたけれども、とりあえずここまで何かご質問ありますでしょうか。よろしいですか。はい。そしたらですね、いわゆる通常利用というですね、この、大学研究機関向けの制度についてご紹介いたします。で、その中でもこの一般と言われているものですね。はい。一般とトライアルがあるんですけども、そのうちの一般というものです。で、こちらはお金を普通に払っていただいて、使っていただくという制度で、基本的には早い者勝ちです。それで、一人でもグループは作れるということで、利用濃度時間、これトークンと言っておりますけれども、これをですね、あらかじめ購入していただいて、足りなくなったらですね、これまだ、濃度時間が余っていれば買い足しすることは可能です。それで、濃度×月、GPU の場合は GPU×月になるんですけども、の単位で購入をしていただきます。で、10濃度 ×12 ヶ月と120濃度 ×1 ヶ月は同じ値段です。ただ、この1ヶ月ってしてしまうとですね、これ1ヶ月で使えなくなりますので、ご注意ください。はい、あと、トークンは次年度には繰り越せないということになっております。それから、制度の詳しいことについては、こちらをご覧いただければと思いますけれども、トークン移行という制度がございまして、申し込んだシステム以外のシステムを利用は可能です。換算係数っていうのがあってですね、それに従ってですね、他のシステムも使えるようになっています。あと、濃度固定というですね、制度があります。これ、アクエリアスと OBCX のみですけれども、これによってですね、濃度占有の利用も可能です。これはただ別途審査を、経ていただくことになります。それで、特殊な環境ですね、あるいはその商用コードを使うとか、あとセキュリティ等のためにですね、濃度を占有しなければならないという場合が基本で、長時間占有したいっていうのはですね、あまり理由としては認めてなかったんですけども、最近はですね、いろいろ状況に応じてですね、こういう利用の仕方も認めるようになりつつありますので、ここら辺はですね、個別に、ご相談ないしお申し込みいただければと思います。で、負担金がですね、通常の 1.5 倍いただいております。で、オデッセイはですね、ハードウェアの構成上濃度固定っていうのはないんですけれども、
まあ、トークン消費量 1.5 倍のですね、優先級というものがありますので、まあ、なんか急いでやりたい場合はですね、この優先級を使っていただければ、トークンは消費してしまいますけれども、まあ、計算は早く終わる場合があります。で、濃度固定についてもう少し詳しく説明しておきますと、まあ、基本的にこれ個別なカスタマイズが可能なんですね。まあ、いろいろな事例があるんですけれども、やはりまあデータ の関係上ですね、この機密を保ちたいっていうような場合、例えばログイン濃度をですね、まあ、一般の利用者と分けたいとか、ストレージも個別に持ちたいとか、あと回線もですね、個別にしたいというような、そういうリクエストがある場合結構ありますので、まあ、そういうものに一応お答えできるようになっているということです。まあ、基本的にはこのログイン濃度と個別にしたい場合にはご自分でご用意いただくというのが基本です。あと商用コードみたいなのですね、これを個別に使いたいというような場合も結構ありますね。で、まあ、先ほど申しましたように長時間占有もですね、まあ、最近やはりこの機械学習のワークロードも増えてきましたので、まあ、事情によって認められる場合もあります。それで審査、まあ、これはヒアリングですね、まあ、大体どんな感じでやるかというのをご説明いただいて、まあ、こちらでいろいろ質問をさせていただくというような、まあ、15分から30分ぐらいですかね、ぐらいのまあ簡単なご説明で、をやっていただくということにしています。それで、まあ、アクエリアスの場合はですね、1ノードあたり 8GPU 搭載しておりまして、まあ、ノード固定というのがありますけれども、これが8GPU 専用ということになります。それでアクエリアスは全部で45ノードしかないんで、まあ、ノード固定の上限はもう1ノードというふうにしてあります。で、その他ですね、GPU 占有という制度がありまして、こちら審査はありません。で、各ノードのうちのですね、1、2ないし 4GPU ですね、それを占有できるということになっています。ですから、まあ、8GPU のうちどれを使うかって決まってないんですけども、あるノードのもう 1GPU は、例えば 1GPU で申し込めばですね、もう必ず使えるという、まあ、そういう制度です。まあ、こちらもですね、若干料金が高めになっています。まあ、実はですね、このアクエリアスに搭載されている A100 というGPU はですね、GPU のこのコアですね、これをまた個別に使うこともできる機能があるんですけども、まあ、今回はそれは使えないようになっています。それから一般利用に対してですね、トライアル利用というのがあります。で、トライアル利用はですね、負担金が一般利用の 30% です。で、ただ、その代わりですね、報告書を書かなければいけないですとか、あるいは最大1年しか使えないということですね。で、あと、年度末までしかできませんよとか、あと、1システムに月1回しかトライアル利用する、まあ、トライアルですってね、しかできない。のがあります。あと、一度に申し込めるですね、トークンの数も少なめになっているということです。はい、あと、ノード固定をやったりとか、あとトークン移行っていうですね、そういうのはできません。ただ、オデッセイとアクエリアスの移行はできるということになっています。はい、まあ、ちょっとこれ複雑なんですけども、まあ、あくまでも試験的な利用を短期間にやるということでございますので、まあ、この後ですね、通常利用の一般にですね、移行していただくことを期待しているものです。で、まあ、ちょっと繰り返しになる部分はありますけど、まあ、これはウィステリア BDEC01 に関する、まあ、通常利用の一般を、まとめたものです。はい、それで、まあ、オデッセイとアクエリアスを両方使ってですね、消費ケースが異なりますけれども、まあ、特に手続きを取る必要もなくですね、両方を使うことができるようになっています。はい、あと、まあ、ノード固定と GPU 占有というのがあるということですね。それで、こちらが、まあ、その料金です。それで、ですね、まあ、かなり、
他大学と比べても安めにはなっています。例えばオデッセイの1ノードを、丸々1年使ってもですね、6万円なんですよね。まあ、企業の方は7万2000円ということになりますけども、ですので、まあ、かなり安い料金なんですが、まあ、ちょっと来年度からですね、少々値上げをさせていただくことになるかと思います。はい、で、ですね、まあ、基本的にオデッセイの1ノードに対してですね、アクエリアスの 1GPU はですね、大体3倍ぐらい消費電力、消費するんですよね。ですので、このトークンもですね、アクエリアスを使った場合には消費係数が3倍になります。まあ、これ GPU あたりですけどね。はい、ですから、もし1ノード使ったとすると 3×8 で24倍になりますので、まあ、ちょっとこれはですね、ご注意しながらお使いいただければと思います。あと、こちらがノード固定ですね。で、ノード固定の場合にはですね、1ノード占有すると、大学研究機関の場合216万円、企業の場合には295万2千円ということで、まあ、200万以上するので結構なお値段と感じるかもしれませんけれども、まあ、これ 8GPU ございますので、まあ、それを考えるとですね、それほどなんかべらぼうに高い値段では実はないんですよね。はい、ですので、まあ、比較的お得なものになっているかと思います。あと、GPU 占有に関してはですね、1GPU 占有あたり年27万円ですね。はい。です。あと、ジョブの投入方法等に関しては、ここではあまり詳しく述べませんけれども、インタラクティブと、バッチジョブと、あとプリポストっていうですね、可視化などを使えるようになっています。それからオデッセイとアクエリアスはですね、同時利用できないって書いてありますけど、一応6月からできるようにはなっておりますので、まあ、こちらはご相談いただければと思います。はい、あとはオークブリッジ CX、OBCX の方ですね、まあ、こちらはノードがですね、均一なノードですので、あまり精度的には複雑ではありません。まあ、ノード固定というのがございまして、はい、それから、あと先ほどご紹介したこの SSD 搭載ノードはですね、SSD 搭載ノードを指定してですね、ノード固定をすることもできます。あと、この外部接続ノードをお使いいただく場合にはですね、必ずノード固定で使っていただくということになっています。はい、以上、いわゆる、普通にお金を払っていただく制度についてご説明いたしましたけれども、何かここまででご質問ありますでしょうか。そしたらですね、次にご紹介するのが、お試し利用と講習会ということで、割と短い期間ですね、お使いいただくための制度です。両方ともですね、講習会は結構いろいろな目的で受けられる方、いらっしゃるかと思いますけれども、まずはシステムをちょっと使ってみようという場合に、おすすめの利用法です。はい。でですね、このお試しスパコン利用無料体験というのはですね、これも初めてお使いいただくような方に対してですね、無料でお試しいただけるような機能です。1ヶ月使います。それで、お試しを、していただいてですね、やっぱり本格的に使いたいというような場合にはですね、一般利用やそのトライアルユースに移行することができるということです。それで、このお試し利用の期間は1ヶ月です。で、延長はありません。それで、利用濃度数とか、実行時間の制限もあります。で、実行時間は大体15分とか、そのぐらいまでしか使えませんので、あんまり大規模なジョブを流したりということはできません。ですので、あくまでも試験的に使ってみるというものです。それで、ウェブページやマニュアル等の情報のみをですね、もう利用できるという、そういう方を前提としておりますので、全く使ったことがなくてですね、
もう何かやる都度質問していただくというようなことは想定しておりませんので、もしですねスパコン全然使ったことないという場合にはですね、このお試しアカウント付き、講習会などでですね、まあ、最低限のですね利用法を、まあ、学んでいただいて、まあ、このお試しスパコン利用をやっていただくということを想定しております。それから、このお試しアカウント付き並列プログラミング講習会というのはですね、まあ、これも、ですね、2007年ぐらいから始めて、もう200回近くやってるんですかね。はい。それで、2020年度からですね、まあ、このコロナの状況になってから、もう完全オンラインで実施しております。で、ですね、まあ、年20回ぐらい、かなりいろいろな種類の講習会をやってるんですけれども、オンラインになってからですね、概して好評でして、まあ、移動も不要になってですね、以前は地方にお住まいの方なんかはですね、出張で出てこなければいけなかったのが、今は本当に現地でというか、ご自宅とかオフィスで受けられるということで、講習会に関してはむしろこのオンラインというのは非常に好評をいただいております。で講習会というと普通ですね、ユーザーに対して講習するというのは普通なんですけども、まあ、我々の場合はですね、そうでない方もですね、受講できるようになっておりまして、あと企業の技術者研究者の方も普通に受講ができます。はい。で傾向としてむしろですね、企業の方結構多いですね。それで、まあ、1日から2日間ですね、場合によっては4日間ぐらいでやる場合もあるんですけども、の講習会をやってですね、で1ヶ月間有効なお試しアカウントというのを、発行いたしますので、講習会が終わってからもですね、1ヶ月間、復習等にお使いいただくことができます。まあ、結構いろいろな種類の、ものが用意されておりますので、まあ、ちょっと詳しくはですね、こちらのレクチャーズっていうページをですね、ご覧いただければと思います。はい。で、ビデオに大体録画されていてですね、そのビデオを録画したものも見られるようになっています。はい。最近のものは183回ですね。はい。で、それぞれですね、ビデオ等も見られるようになっているものがあります。で、こちらのページの方に随時新しい情報が出てきますし、あとは、ですね、これから先の開催予定なども見ることができますので、はい、ご興味のある方は少しこのページをご覧いただければと思います。あとですね、最近ちょっと特にご好評いただいたこの GPU ミニキャンプってやつですね、ハッカソンと前は言ってたんですけども、で、ちょっと普通の講習会と違うのはですね、参加者の方が自分でコードやデータを持ち寄っていただいてですね、この GPU 化ですね、まあ、CUDA とか OpenCC とか、まあ、いろいろなやり方がありますけれども、メンターと言われている、教える人ですね、そこからいろいろ助言を受けながらですね、問題を解決していただくと。で、まあ、昔はですね、コロナ前はこんな感じでみんなで集まってこうやってグループごとに、グループでまあ参加している場合が多いので、それぞれやっていただいて、まあ、メンターがいろいろ回っていろいろと助言をするというような形で行っていたんですけども、まあ、これを今完全にオンラインでやっています。で、メンターはですね、当センターの教員のほかですね、NVIDIA さんですね、GPU を作ってるベンダーの、ですけれども、そこ の, 技術者の方もですね、このメンターとして参加していただいています。それで実は今年度のものはもうつい最近ですね、つい最近でもつい おとといぐらいですね、終わったばかりでして、です、はい。で、また後でお話しますけど予定しておりますので、ご興味あればご参加いただければと思います。ズームとスラックを併用するということで、ミニキャンプを通じてですね、企業の方も参加いただいてますけれども、これが昨年度の、このミニキャンプに参加していただいて、今年度のこの企業利用に発展したような事例っていうのもありますので、結構ですね、
まあ、Zoom と Slack っていうと本当にもう完全にオンラインなんですけども、なかなかですね、まあ、やりようによっては結構成果が上がるものだと思いますので、まあまあ、お試しいただければと思います。あとはですね、この HPCI と、この JHPCN というのは、まあ、交互型の、制度ですね。それで、HPCI というのはですね、こちらは、文部科学省の、委託事業ということで、ですね、まあ、HPC コンソーシアムという、HPCI コンソーシアムというものがあるんですけれども、ですね、まあ、そこのですね、構成する、機関によってですね、まあ、資源を提供するということで、まあ、東大もその一部になっています。まあ、HPCI はその革新的ハイパーモーマンスコンピューティングインフラというものの、まあ、略称です。それで、まあ、富岳をですね、まあ、フラッグシップとしてですね、まあ、我々の、その大学のシステムは第二階層と言われているんですけども、まあ、それらのですね、システムを利用するための、まあ、制度と。というふうに考えていただければと思います。複数の資源の申請が可能で、まあ、オデッセイとアクエリアス、まあ、これは別々の資源として申請していただくということになります。それで、公募型で原則無償です。はい、企業利用の非公開型っていうのがあって、その場合はですね、有償になることがあるんですけども、まあ、基本は無償です。それで、大体10月ぐらいに募集が始まって、11月に締め切ってっていうような感じで、で、その翌年度から開始というような、ケースが多いです。ケースが多いです。そうですね。はい。それで、その他ですね、複数回募集したりとか、随時、募集の課題もありますので、まあ、詳しくはですね、こちらのホームページをご覧いただければと思います。それで、この HPCI というのはですね、まあ、すでにチューニング等が十分に進んでいるコードに対してですね、とにかくプロダクションランをやるというのが割と中心ですね。ですので、とにかく CPU 時間、まあ、GPU 時間も含めてですね、いっぱい使うっていう人が、まあ、応募していただく制度というふうに考えています。なんで、まあ、例えばですね、当センターにもいろいろな制度がありますので、まあ、例えばそこでいろいろチューニングをしてですね、それを、まあ、富岳を使った、まあ、ただオデッセイを使ってですね、で、まあ、最終的には富岳を使った HPCI に応募するということもできるようになっています。はい、でこちらが、まあ今年度ですね、まあ、昨年募集していたものについて、書いているということです。はい、まあ、一般課題とあと若手課題というのがですね、あと、まあ、随時募集課題というのもあるということで、まあ、今日は詳しくはご案内の話はいたしません。はい、でこれが、まあ、資源の拠出量ですね。まあ、結構プロダクションランですので、1課題あたりのですね、使える計算機資源の量は結構大きいです。はい、まあ、オデッセイだと200ノード年とかですね、100ノード年。でまあ、先ほどご紹介したように1ノード年6万円ですので予算にすると1000万円級なんですね。ですので結構大きなものになります。でそれに対して JHPCN というのも同じような公募型の、課題なんですけれども、まあ、こちらはですね8個の大学に限定されている。まあ、HPCI はですね、まあ、理研等も含めてですね、あと筑波大とかそういうものもあるんですけれども、まあ、JHPCN はですね、こちらに書いてあるいわゆる旧7帝大と言われている大学と、あと東工大のですね、8大学に限定されています。はい、まあ、これについては先ほど最初にご紹介しましたね。それで、基本的には学際的な共同研究課題、まあ、計算科学、計算機科学、数値アルゴリズムっていうのは、まあ、そういう学際的な、共同研究課題というのを、中心としています。はい、で、まあ、代表と副代表っていうのが選ばれというか、まあ、決めとかなきゃいけないんですけど、まあ、基本的には異なる分野からですから、物理の人が代表で、コンピューターサイエンスの人が副代表とか、まあ、そんな感じですね。はい、
それであの分野横断的、あと複合的な課題がまあ推奨されてるんですけども、まあ割とあのチューニングを支援するとか、問題解決のためのアルゴリズム開発とか、まあそういうのも結構多いです。で最近はですね、あの機械学習、あるいはそれとシミュレーションを融合したような課題が、まあ、非常に多くなっていますね。はい。で、あの提案書ベースで、まあ大体年4、50件で、最近もうちょっと増えてますね。そのぐらいを受け入れているということで、で、まあ、特典としては、あの、スパコンの、あの、インフラを利用できるということと、あとは、まあ、いろいろ、旅費のサポート等ですね、受けられるというようなことがあります。で、大体ですね、JHPCN で使える資源の量というのは、あの、まあ、大体2、300万円相当ってところですね。先ほどの HPCI が、あの、1000万を超えるような予算、だったんですけれども、JHPCN の方はそういう意味ではやや規模が小さいということになります。はい、で、あの、こういうですね、あの、まあ、論文発表等にも使えますし、あとその国際課題っていうのに採用されるとですね、あの、まあ、例えば学生をあの2週間ぐらい、あの、共同研究者のところに送るぐらいの、あの予算も手当てされるんで、まあ、ちょっと今ね、こういう事情でいけませんけど、まあ、割とあのそういう、まあ、人材育成、系のですね、まあ、あの援助も受けられるようになっています。それで、まあ、当然あのデューティーってのあるんですけども、あの中間報告書と最終報告書っていうのを書かなきゃいけなくて、あとあの7月にシンポジウムがありました。まあ、これももうあの今月の最初に、終わってしまったんですけども、まあ、口頭発表とかあのポスター発表をやっていただくということになります。それで、まあ、大体数人からですね、20人ぐらいのですね、グループで、まあ、学生はですね、代表とか副代表には、まあ、なれないということになっています。で、まあ、これもですね、補助を受けられるのはその計算機とあの若干の旅費だけなんで、まあ、将来的にはですね、まあ、課金費、あるいは、まあ、その他の大型プロジェクトに発展することが、まあ、望まれているということです。まあ、これまだあの来年度の募集が、始まるまで少し間がありますけども、まあ、もしご検討の場合はですね、あのご相談いただければと思います。一応ですね、あの最近3年間ですね、の課題について、ちょっと、まあ、題名と代表者だけですけども、ご紹介して、まあまあ、大体こんなものが採択されているということですね。それで特にあの今年度のもとに関してはですね、一応あの、色分けがしてありまして、あの黒が、まあ、いわゆる計算科学ですね。で緑色があの計算機科学とかあのシステム関係のちょっとコンピューター寄りの、ものです。あとあの青がですね、このデータ学習に関するです、ね、まあ、例えばこの、ね、機械学習モデルと。で赤があの、まあ、それらの融合ということになります。ですので、まあ、見ていただくとですね、あの結構、あのまあ、データ学習のものもありますし、このあと融合型のですね課題もですね、結構 あるということがお分かりになるかと思います。あと、まあ、こういうあのシステム系のですね、課題も結構あるということで、まあ、割とあのここにご紹介しているのはあの東大のセンターがあの関連しているもので、まあ、それぞれ のシステム使っているシステム書いてありますけれども、まあ、割とあのまんべんなく、分布しているというのがお分かりになるかと思います。のでまあここに書いてあるようなことは割とうちの計算機を使うとできるっていうことで少しあの参考にしていただければと思います。はい、じゃあですね次にお話しするこの若手女性 AI for HPC っていうのはこれから申し込みが可能な制度ですので、まあ、少し詳しくといってもそれほど資料がたくさんあるわけではないんですけどもお話ししていきたいと思います。それで、まあ、若手女性も AI for HPC もですね、それぞれ、まあ、提案書型の、課題で、まあ、JHPCA に比べると、さらに、まあ、小型の課題ということになります。で、特に、若手女性に関しては、この個人課題ですね、が中心ということになっています。で、ですね、
まあ、対象はですね、各年度の4月1日現在において、まあ、40歳以下ですね、40歳含みますのが一応若手の定義ですね。あとは女性研究者はまあ年齢を問わない。あと学生ですね、まあ、学生さんはまあ若い場合が多いんですけど、そうでない場合も含めて学生さんはこの対象になるということです。それで年2回募集しておりまして、今年からですねこの MDX、 先ほどちょっと触れましたけども、これが使えるようになっています。で、基本的に個人研究で企業も OK です。で、居住者は原則認めていませんが、まあ、来日6ヶ月未満の留学生で、国内にいる方はですね応募が可能になっています。で、一応4月に始めた場合には1年または半年で、10月に始めた場合には半年というような格好になっております。これから申し込みいただくと半年ということになります。ただ複数年度にまたがって応募することはできますので、ちょっとこの言い方よくないですね。例えば半年終わってもうちょっといろいろやりたいなと思ったら、来年度新たに申し込んでいただくことはできますので、継続というのとはちょっと違いますけども、そういう形でですね、続けてやっていただくことは可能です。はい、あとインターン制度というのがありまして、これは学部学生と大学院生を対象としたものです。それで、もともとですね、これは夏休み中にですね、1週間ぐらいもう東大のセンターに来ていただいて、誰か指導教員みたいなのがついて、ちょっと1週間一緒にやると。で、その時の旅費とか滞在費は負担しますよという制度だったんですけれども、ちょっとこういう状況でですね、なかなかこのインパーソンのですね、このインターンの復活も難しいなということで、基本的にはオンラインでですね、やるということにしています。もともとこのインターン制度はですね、グループと個人と両方あったんですけれども、グループ利用というのは今年からはなくなっていて、教育利用という後から説明する制度に移行しています。ですから、これは文字通りですね、夏休み中などですね、いろいろとちょっと指導を受けたいというようなことがありましたら応募していただくという制度です。それから成果公開は報告書ですね、こちらはニュースレタースーパーコンピューティングニュースというのがございますので、こちらに寄稿していただくということと、あと毎年6月頃ですかね、報告会というのがありますので、こちらで報告をしていただくということで、卒業等でなかなか難しい場合もありますけれども、多少時期がずれても、結構ですので、できるだけ報告していただくということをお願いしております。例年ですね、この若手女性はですね、非常に優れた研究が多くてですね、私も毎回報告会出席させていただいても感心するんですけども、です、はい、ですので、これ報告会もですね、非常にためになると思います。それで特に優れた一般枠課題ですね、こちらの方の課題はですね、先ほど申し上げた JHPCN の包括型共同研究課題として推薦、することがあります。で、その場合ですね、7月のシンポジウムでポスター発表が、できるようになっておりますので、できればですね、この若手女性からこの JHPCN に発展するというのが一番望ましいんですけども、なかなかですね、やっぱり卒業等があるということと、あとこの一般枠というのが個人研究なんですよね。ですので、なかなかちょっとグループを中心にした JHPCN に発展しにくいっていうところもあるかとは思うんですけども、今までもいくつかそういうふうに発展した例はあります。で、こちらがですね、利用可能な計算機試験ということで、今回は6ヶ月ということになりますので、こちらの、ですね、60万円、90万円、100万円、これ10万円か、はい、すいません、これ 6万円ですね、はい、というような、ものが使えるようになっているということです。で、あと MDX ですね、こちらも使えるようになってございますので、これもご検討いただければと思います。はい、で、これはいくつか組み合わせて申し込みいただくことも、可能です。
で、もう一つですね、新しい、方画型の研究課題ということで、この AI for HPC というのを2020年度から実施しております。この、計算データ学習の融合というのがですね、非常に重要であると我々が考えていることは、すでに何回か申し上げたわけなんですけども、これをですね、実際に実現するようなですね、課題を募集しています。で、中でもですね、データ科学、機械学習、あるいは人工知能等を使ってですね、この計算科学の高度化を目指す、AI for HPC、ないしこの AI for Science を目指すような研究をですね、サポートするような制度というふうに、考えていただければと思います。それで、原則としてですね、自作またはオープンソースの、計算科学のシミュレーションをですね、このデータ、あるいは学習によってですね、高度化、効率化することを目的としています。で、例えば大規模データ同化と人工知能を融合するような研究ですね、そういうものももちろん受け付けますし、あと、従来、この手の課題でやっていたような、個別のチューニングのようなものは対象外ではあるんですけれども、例えば自動チューニングによって最適アルゴリズムを選択するとか、そういう研究はですね、歓迎します。割とですね、幅広に受け入れておりますので、こんなんでいけるだろうかっていうのは、もしありましたらですね、気軽にご相談いただければと思います。それで、応募者グループとセンター教員の共同研究として実施ということになっていますが、別にこれ、共同研究協力を結ぶとかそういうことではなくてですね、なるべくですね、センターの教員もですね、一緒に協力しながら、勉強しながらやるというようなところが、色彩が強いです。いろいろとですね、こういうことを一緒にやると、どうしてもその知財の、いろいろね、関係のことが出てくるので、そういう場合には個別にいろいろ契約を結ばなければいけない場合もありますけれども、共同研究協力を結ばないとできないとか、そういうものではありません。で、比較的ですね、この若手女性はですね、これは大体、応募される方が概して優秀だってこともあるんですけど、ほぼ、応募者が、ほとんど一人でやってしまうんですね。時々ちょっと計算機の使い方がうまくわからないとか、あるいは、うまく性能が出ないっていう時に質問をされたりすることはありますけども、原則ほとんど一人で、応募者の方がやられるんですけども、この AI for HPC の方は、もう少しセンターの教員とですね、応募者のグループが、共同してやるということを念頭に置いています。それで、代表者は居住者で、企業の方も OK です。それで、メンバーとしては、居住者の方の参加も可能になっていますが、一部制限はあります。先ほど申し上げたですね、そうか、これにはないですね。それで、あと、次年度のですね、JHPC の共同研究課題応募を目指すということにしておりまして、今年度やっている課題はですね、来年度に応募していただくということを目標にしています。ただ、今回申し込むとですね、10月、開始ということになります。それで、来年度の JHPCN の応募がですね、11月から始まって1月ぐらいですね、ちょっと期間が短いので、次年度以降ですね。ですので、今年の10月から始めていただいた場合には、再来年度の JHPCN を目指すということになるかと思います。それで、随時募集で年4回審査ということに、新しく変更になっておりまして、OBCX とウィステリア BDEX01 を使います。それで、負担金、50万円相当ということなんですが、ちょっとここら辺もですね、いろいろとまだはっきり、事例も少なくてですね、いくらまでって決められないところがありまして、そういう意味もあって、試行というふうに名前がついています。で、特にですね、オデッセイとアクエリアスのこの連携の利用を推進したいというところがありまして、先ほどご紹介したですね、ウェイター UO、あるいはそのカップラー等のですね、ソフトウェアを使っていただいて、さらにいろいろな機能を付け加えていくというようなことを、一緒にできればなというふうに考えています。あと、報告書とですね、あと報告会、
ただ報告会はですね、JHPCN に採択された場合には免除ということにしています。でこれまでですね、実は2年間やってきたんですけども、まあ3課題、まあ、これ実質2課題ですね、この2つは同じものですので、で2021年度に実施したものはですね、いずれも2022年度のですね、JHPCN に採択されてやっています。で両方ともですね、割と地球科学系なんですけれども、まあ割とその、データ同化あるいはシミュレーションと、あとこの機械学習の融合というようなものが、中心になっています。まあ、こちらの理研の菊池さんの課題はですね、まあ、これは海洋システム予測ということでですね、この時は赤潮のですね予報というのをやったんですけれども、まあ、この大規模なですね、この海洋シミュレーションとですね、あと観測ですね、はい、と機械学習を組み合わせですね、まあ、より高度な海峡予測をやるという、まあ、割と典型的なデータドリブンアプローチになるんですけれども、まあ、それをやったという例で、まあ、やはり海洋っていうのはですね、結構不確定要素が大きいんで、まあ、観測と組み合わせないと、とてもまともな結果って実は出ないんですよね。はい、ですので、まあ、これ地球科学割と特有のことかもしれませんけれども、なんで、まあ、それを非常にうまく組み合わせて、単に機械学習を取り入れることによってですね、まあ、かなり精度の高い予測シミュレーションができるようになったという例です。はい、で今年度はですね、さらにこれを拡張して、この魚群の予測っていうのはですね、まあ、いわゆる水産資源の、まあ、そういうことにもですね、まあ、役立てるようなことへ拡張していくということで、今 JHPCN の課題として進めています。ですので、まあ、こういうのがまあ本当に典型的なですね、まあ、この計算とこの観測、まあ、データですね、あと学習の融合ということになりますので、まあ、ぜひこういう、事例をですね、増やしていければというふうに考えています。はい、こちらがですね、まあまあ、今回特に募集している2つのカテゴリーなんですけれども、ここまでのところで何かご質問とございますでしょうか。よろしいですか。はい、そしたらですね、次は HPC チャレンジと教育利用ということで、まあ、こちらはですね、随時、募集しているものです。でHPC チャレンジっていうのはですね、まあ、我々が運用している計算機資源のですね、まあ、オークビッチ CX とこのオデッセイアクエリアスあるわけなんですけども、これをですね、まあ、ほぼ全景ですね、これを24時間、占有できるというもので、まあ、これも公募制で無料でお使いできることになっています。それで、まあ、グループまたは個人で、居住者を代表とすることを前提としています。で、これも必ずしも現ユーザーには限定していません。それで、ですね、メンバーに非居住者を含むことも可能なんですが、まあ、先ほどちょっとご紹介したような、まあ、やはり共同研究の実態があるような書類をですね、提出していただくということになります。まあ、なかなかですね、これだけ大きな資源をまとまって使う機会ってありませんので、まあ、貴重な機会だと思いますので、ぜひこれもですね、ご検討いただければと思います。それでもともとですね、24時間実施していたんですけれども、まあ、なんか障害が起こった時にですね、瞬時にですね、対応できるようにということで、まあ、24時間体制で、まあ、SE さんと配置していたんですけれども、ちょっとやっぱりコロナ禍でなかなかそういうことができにくいので、今はですね、原則9時から17時ですね、普通の勤務時間ですから、まあ、8時間、実際ちょっとこれより短いですけれども、ぐらいの時間でやっていただくということになっております。はい、あと教育利用はですね、これは先ほどの講習会とはまた別で、授業等にお使いいただくものです。で、これはですね、東大内に限定しません。ですから、他の
大学あるいは高専も含めてですね、教育機関の方が、申請していただくというので結構です。まあ、大体年10例程度あるんですけれども、まあ、2、3件ぐらい、他の大学の方に、の授業でお使いいただく場合もあります。ただですね、受講者のサポートはですね、各、申請者がやるというのが、原則になっておりますので、まあ、実際に教える先生方がですね、うちのこのスパホのシステムに精通しておられるということが、前提になります。はい。それで、まあ、オンラインにも、対応しておりますので、それを準備するためのですね、いろいろなソフトウェア のドキュメント等もありますので、まあ、もしご必要であれば、利用してくださいというか、まあ、すでにありますね、ここにね。あと通常の授業のほかですね、集中講義ですとか講習会での利用も可能です。で海外の受講生を含むこともできるようになっています。で例えばこういう外国の大学で講義に使ったとか、あとこの国際サマースクールみたいなのに使ったという例がありますけども、まあ、MOU みたいなのをですね、そこと結んでるっていうことが前提になりますので、まあ、ちょっとこれもですね、ご相談いただければと思います。まあ、成果は、まあ、ニュースレター等で報告をしていただくということで、お願いしておりますので、よろしくお願いします。あとですね、一応、これ、来年度って書いてあるの、今年度からなんですけども、企業の研修等でも利用可能ということにしています。ただ現状のですね、一般利用以上のセキュリティは保証できませんので、まあちょっとそこら辺が心配だという場合にはちょっとお使いできないかもしれませんけれども、まあそういう研修でお使いいただくことも可能というふうにしています。あとですね、学生のですね、自主的な活動をですね、まあ、勉強会みたいなですね、そういうことにも、お使いいただけるようになっております。まあ、これは半年単位でやっていただくということで、まあ、もし通年で使いたい場合には別々に申し込んでいただくということになります。で利用条件は講義利用ですね、まあ、利用濃度数とか時間制限に関しては講義の場合と同じです。というような形で、まあ、講義だけじゃなくて、まあ、勉強会とか、あと研修等でも企業の研修等でも使えるようになっているということです。ではですね、ちょっと時間もだいぶ押してまいりましたけれども、最後に企業利用についてお話していきたいと思います。で企業利用の一般とですね、トライアルがありまして、ですね、この丸印がついているのはですね、代表者なんですね。で三角っていうのはメンバーになれるということで、まあ、一応大学の教職員あるいは学生さんも企業理グループ のメンバーになることはできますけれども、代表者はまあ必ず企業の方がやるということになっています。まあ、現実問題として企業以外の方が入ることはまあありませんけれども、まあ、一応メンバーとして入ることは可能です。もともとですね、まあ、この大学のスパコンっていうのはアカデミックユース専用だったんですけども、2008年からですね、まあ、2008年度ですねからこの企業利用というのは始まっています。で趣旨はですね、この大規模並列計算の普及ですとか、まあ、社会貢献っていうことがまあ大きな目的で、まあ、2008年当時と今はだいぶ事情が変わっておりまして、まあ、企業の方もですね、どんどんこの大規模並列計算を使っておられますけれども、まあ、社会貢献というのは今でも重要な目的だと、まあ、私は考えております。で原則ですね、ビジネスへの方画的段階での支援を行うということで、まあ、商用 の一般のですね、データセンターなどとは競合しないということが、まあ、原則になっています。で成果は公開で報告書を出していただく、まあ、これは割と簡単なものですけども、あと全資源のですね、10% 以下というふうに制限をしています。それで、まあ、公募型ですね。で、提案書を出していただいて、あと面接審査があります。それで、負担金はですね、大学研究機関の、まあ、1.2 倍と、いうことになっています。はい。
それであと HPCI の企業利用枠っていうのもあるんですけども、こちらにも一応計算資源を拠出しておりますので、まあ、HPCI の方から申し込んでいただくとも感じます。で、ちょっと負担金はですね、今年度までは 1.2 倍なんですけども、ちょっと来年度以降ですね、少し変更することも考えておりまして、まあ、ちょっとそこら辺はですね、いろいろと今やっていただいている方々にもですね、相談をしながらちょっと決めていこうかなと思っています。それでさまざまな利用形態が実はありまして、まあ、企業利用一般と言われているものがこれから説明するものですけども、まあ、大体 3、4グループぐらいで割と基礎的な研究が多いですね、はい。あとトライアルというものがありまして、まあ、今年度から若干制度の変更があります。あと大学等との共同研究ですね、まあ、これ一般利用としてやる場合もありますし、あと JHPCN とか HPCI、まあ、これいろんなグループのメンバーになる場合もありますし、あとそれぞれに企業利用の制度がありますので、まあ、いろいろありますけども、まあ、ここではあくまでもこの一般利用の話を中心にやりたいと思っています。あとオープンソースと自作コードに限定してますけれども、まあ、商用コードを使いたいというような場合、まあ、ライセンスサーバー立てたりとかいうことが必要になりますけれども、まあ、そういう場合にも一応相談には応じておりますので、まあ、ご相談いただければと思います。ですね、でまずこの企業利用一般という場合ですけれども、こちらはですね、提案書と面接審査がある以外は、まあ、これ結構なデューティーなんですけども、まあ、ほぼ一般利用と同じです。で、年2回募集しているということで、これからですね、後期の方の募集を、開始するところです。それで、成果報告書を出していただくということとですね、あと中間報告会というのを、やっていただくことにしています。まあ、後でこれについてはご紹介します。で、まあ、負担金が 1.2 倍で、濃度固定等も利用できるようになっています。ただ、トークン移行はできません。それで原則しててですね、提案時に利用する計算機、提案時にですね、利用する計算機をもう決めていただく必要があります。ただ、まあ、途中でですね、ちょっとやっぱり GPU も使いたくなったっていうようなことはありますので、まあ、そういう場合はですね、一応申請をしていただいて、まあ、審査委員会でもう一回審査して、まあ、よしとなれば、まあ、大体使えていただくという場合が、はい、原則ですね。ですが、まあ、なるべく計画として まあ、申し込み時にですね、何を使うかというのは、はっきり決めておいていただければと思っております。それからトライアルに関してはですね、まあ、ちょっとこれはいろいろと制限があります。それで、まあ、1システム1回、1回限りですね。で、まあ、提案書と面接審査がある以外は、トライアルとほぼ同じです。それから負担金もですね、若干というか、まあ、30% かなり安くなっているんですが、まあ、ただ使えるですね、資源の量がかなりちっちゃくなっているということです。それで、最大12ヶ月ですけれども、最初の3ヶ月は無料ですので、まあ、通年で申し込んでいただいてもですね、まあ、9ヶ月分の負担金を払っていただくだけで結構です。あと3ヶ月の無料だけでも申し込みすることができます。はい、で、まあ、随時受付ということなので、まあ、もしですね、まあ、無料で使ってみようという場合には、3ヶ月以内であれば、無料でお使いいただくことはできますが、まあ、提案書と面接審査があってですね、報告書も書いていただくということを、あらかじめご了承いただければと思います。それでこのトライアルで使っていただく場合にはですね、最低1名は、その使うシステムで、講習会を受講した経験のある人がですね、メンバーに含まれていることが、必須です。はい。で、これもですね、もともとパーソナルとグループの区別があったんですけども、今はありません。ですから、企業の方が個人で申し込むことも実は可能になっています。はい。でこれもですね、やはりトライアルが終わった後はですね、一般の利用の方へ順次移っていただくということを、まあ、想定しておりますし、まあ、我々としても希望はしております。まあ、もちろん各社さんのいろいろ事情次第なんですけどね。はい、
ですので、例えば先ほどちょっとご紹介した、昨年のですね、GPU キャンプを受けられた方はですね、6月とか7月にキャンプをやって、で、今回のですね、この後期の申し込みで、トライアルで、今年度から一般利用という形で、まあ、本当に、まあ、それぞれ段階を上げながらですね、まあ、我々としては割と理想的な形で、やっていただいているような会社さんもありますので、まあ、もちろん別にミニキャンプ必ず受けなきゃいけないってわけではないんですけども、まあ、そういう形でトライアルでまずやっていただいて、一般に移るというのは、この料金も低いですので、まあ、一つのやり方かと思います。はい。まあ、こちらが、まあ、企業利用への道ということで、まあ、難易度、必ずしもこっちが難しいかというとそうでもないんですけども、まあ、お試し利用1ヶ月ってやつは、これ企業の方もできますので、やれます。あと、講習会があるんですね。まあ、これは、まあ、誰でもできるということですね。あとは、その企業利用のトライアルと一般というのがですね、ありまして、事前審査があるということと、あとは報告書を提出しなければいけないということになります。はい。はい、で、もちろんトライアルなしで、いきなり一般利用でも、構いません。はい、あと、まあ、学術機関との共同研究とか、あるいはその JHPCN、HPCI に応募するというような、こともあるということになりますので。まあ、まあ、基本的に今この話を説明しているわけですけども、まあ、この事前審査がですね、一応あるということだけが少し一般の申し込みとは異なっているということになります。それで成果報告なんですけども、成果報告書っていうのがですね、割とこんな簡単なものです。はい、で、これ公開されますけれども、A4 1ページ程度でですね、成果の概要等を書いていただくということで、2年間までですね、公開を延期することも実は可能ではあります。で、その他中間報告会っていうのをやっておりますけれども、まあ、これはですね、進捗報告というよりは、まあ、相談事項とかですね、なんか、あと、ちょっと使いにくいとか、そういうことも含めてですね、改善要望など、まあ、センターの方からお聞きする機会という位置づけですので、まあ、こちら気軽にやっていただければと思います。まあ、大体これもいろいろちょっと制度が変わったんですけど、昔ちょっともっと長めにやってたんですけど、最近はまあ、60分ぐらいで終わるようにしています。以上ですね。はい。まあ、企業利用については以上で、まあ、大体今までご紹介した、このスライド一回お見せしておりますけれども、まあ、大体今までやってきたことに関して、ご説明申し上げました。とですね、当センターの YouTube チャンネルっていうのがありましてですね、まあ、ここでいろいろなアクティビティを紹介しておりますので、ご興味がありましたら、ご覧いただければと思います。それで今後なんですけれども、まあ、このオープンフォレストパックスという筑波大と共同で入れていたシステムはですね、まあ、今年の3月に退役しまして、2024年の4月にですね、その後継機種が、導入される予定です。それで、それに先立ちましてですね、マーキュリーっていう、これ実はウィステリアビーデクゼラーの一部なんですけども、そのシステムを来年の、まあ、多分これ6月頃になるかと思うんですけども、導入することになっています。それで、まあ、我々のですね、東大のセンターは比較的ですね、汎用 CPU を中心にやってきたんですけれども、まあ、もちろん GPU のシステム一部あるんですけども、まあ、スパコンへの性能要求ですとか、あとその省電力、脱炭素化っていう流れを考えるとですね、まあ、やはりGPU 等の加速装置をですね、搭載したシステム、もちろん導入も含めてなんですけど、それを主としていかないとなかなか今後、大規模な計算も難しくなるだろうということで、このオープンフォレストパックス2ですね、OFP2 はもう GPU を主とするようなシステム、一部 CPU のクラスターも含む予定ですけども、そういうものに転換していく予定です。それで、
このウヒステリア・マーキュリーというのは、まあ、そのプロトタイプとしてですね、この OFP2 と同じ型のですね、GP を搭載したものを、導入して、まあ、来年の、6月頃から運用開始、まあ、今から1年後ですね、の予定です。ですので、まあ、かなりですね、GPU 中心に、今後なっていくと考えられますので、まあ、今年の秋ぐらいからですね、GPU キャンプをですね、もうちょっと今までより頻繁に開催していこうかと考えておりますので、まあ、将来ですね、こうやって、こういうシステムになるということも考慮して、またご参加いただければと思っております。あとはですね、まあ、来年度向けの利用説明会についてはですね、まあ、今年の10月からですね、まあ、大体昨年度やったようなものをサイクルとしては繰り返して進めていきたいと思います。はい。はい、ちょっと予定の時間を少し過ぎてしまいましたけれども、以上、システムと利用制度についてご説明申し上げました。はい、何かご質問ありますでしょうか。はい、どうぞ。利用のにあたって面接と中間報告会というのがあるかと思うんですけども、あ、企業利用の場合ですね。はい、はいはいはい、企業利用で、はいはい、で今私海外赴任しておりまして、はい、これって面直になるんでしょうか。あ、ですね、面接は今オンラインでやってます。はい、わかりました。ですので別に、はい、でこれあれですよね、海外法人に出、まあ、出向というかそういう形で行かれてるってことですよね。はい、日本の企業の海外法人、はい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 、それでちょっとですね、実はあんまりこれまでそういう例がなかったんです。これって別にその割と短期間というか何十年もいるわけではないわけですよね。はい、いずれ2年2期という、2年ですね、はいはいはい、じゃあまあ2年でしたら特に問題ないんじゃないかと思います。はい、ありがとうございます。はい。はい。そうですね。今までそういう例がなかったんですが、まあ、オンラインなんて別に面接とは問題なくできると思います。ありがとうございます。はい。他には何かございますでしょうか。よろしいですか。はい。それでしたらですね、まあ、なんか、また後でいろいろとご不明な点がありましたら、受付っていうメーリングリストみたいなのがありますので、そこへ質問をしていただければお答えできると思いますので、まあ、特にですね、まあ、かなり短時間でいろいろな制度の説明しましたので、少し分かりにくいところもあるかと思いますので、はい、何かありましたらご質問いただければと思います。あと個別の相談を申し込まれている方がいらっしゃるかと思いますので、まあ、それに関してはまた別途ご案内を差し上げてあると思いますので、この後、はい、引き続きよろしくお願いします。じゃあ特にご質問ないようでしたらこちらの方はこれで終了させていただきたいと思います。今日はどうも暑いところですね、長い時間ありがとうございました。ぜひですね、何らかの形で当センターのシステムをご利用いただけますと幸いです。はい、ではどうもありがとうございました。